回のムービーキットはブルーの巾着バッグです。こちらのバッグ、実はこの細い長方形を一枚一枚縫ってるわけではないんです。この後詳しく説明しますね。このバッグは A4 のものがたっぷり入ります。でも小さいものを入れるときは巾着を締めるとこんな形になります。同じバッグなのに違うバッグみたいに見えますね。このバッグにはキットのご用意があります。生地とかアップリケのタグとかボタンとかリボンとか全部入ってます。材料です。裏布とポケット、表に使う生地、持ち手、ピースワークする細い生地、リボン、ビックラックテープ、こちらのリボン、その方によって文字が変わってきます。シェルのボタン、プログランリボン、アップリケ用布、アップリケシート、そしてピーシングペーパーです。中に入っている図案と同じようにラインを引きます。鉛筆で濃くラインを引いてください。番号を入れます。こちらを2枚書いてください。1番の生地を用意します。1番のところにどんぐりのグルーを少しつけて1番の生地が動かないようにします。次に2番の生地を置きます。グルーを端っこにつけて、そして2番の生地は裏にのせます。1番は表です。2番から中表にのせていきます。アイロンをかけます。これでグルーがしっかりついて、そして水分が飛んでミシンに優しいグルーです。ペーパーの方に返してこの線を縫っていきましょう。では縫っていきます。1番と2番の間が縫えたら、2番の布を表にして、プレスペンで山のところをつけていきましょう。シミにならないので表からつけていきます。そしてアイロンをかけます。縫い代がピタッと倒れていきます。そしたら3番目の生地を用意します。同じように
どんぐりのグルーをつけて、そして中表に置いて、アイロンで押さえます。水分を飛ばします。同じようにこのラインを縫ってください。順々に7番まで縫っていきます。今私は皆様が分かりやすいように赤い糸で縫っていますが、皆様は生成りの糸で縫ってください。順々に1番から7番まで縫っていきます。それをもう一組縫ってください。ではカットしていきましょう。まず最初は切り揃えます。出来上がりが14センチですので、縫い代 1.5 で 15.5 で切っていきます。もう1枚の方もカットしていきましょう。4枚がカットできました。上の2枚をつけて、下の2枚をつけて、そして上下合わせて4枚をつなげてください。アップリケ用の布です。実はここは紙が貼ってあるのでちょっと硬くなってますけど、紙を剥がすと柔らかい布になります。この丸をアップリケ作ってみたいと思います。アップリケシート、こちらのキラキラしている方に糊がついています。糊の方に糊を上にして、そして鉛筆で描いていきます。でカットしてください。丸にカットしました。キラキラしている方を布の裏側に乗せて、アイロンでつけていきます。縫い代を3ミリぐらい でカットしていきます。布の縫い代のところをでつけていきます。アップリケ棒、こちらで畳んでいきます。軽く縫い代が畳めました。こちらの白いところの真ん中に目打ちで穴を開けて、
の中にリボンを通します。そしてここの中に先端を入れて、結びます。斜めにカットしましょう。先ほど4枚つなげた土台にアップリケのパーツをそれぞれつけていきます。こちらのリボンは輪にしたものをこのアップリケのパーツの中に入れて、ここの周りを縫っていきます。そしてボタンを飾ります。持ち手を作ります。この幅を半分に折って、そしてさらに半分に折って四つ折りにして、両端ミシンをかけるとこのようになります。こちらを2本作ってください。アップリケが終わったら、こちらとこちらの生地をつけていきます。キットをご購入の方はこの柄の生地が2つ入っています。小さい方の生地で上と下を取ってください。こちらの上は出来上がり5センチで縫い代を足した分です。そして下の方はちょっと長いです。43センチです。出来上がった持ち手を本体につけます。中心から6センチ、こちらも6センチですから、この間は12センチになりますね。こちらのところに仮止めでつけてください。そして大きい方の同じ柄の生地、これが裏布になりますので、この上に乗せてください。持ち手を挟んだまま、ここをミシンで縫ってください。同じように反対側も縫ってください。まだ両端は縫わないでください。こちらの生地は本体と同じ大きさにするとこれだけ生地が残ります。この生地はそっとポケットに使いますね。先ほど説明した持ち手ですが、5ミリちょっと長く出した方が安定します。持ち手を中に入れてこちらを縫っていきます。同じように反対側も縫ってください。こちらが表側です。そしてこちらが中袋になります。持ち手の挟んだ縫い代は表側の方に倒しましょう。こちらは反対側です。同じようにこちらが表側で、こちらが中袋になります。縫い代は表側に倒します。先ほど倒した縫い代、こちらとこちらですね、これを縫い目を合わせて分けると、こちら側が表の袋、こちら側が中袋になります。両側を縫います。片側は紐通しが必要ですので、この中心、こ
こちらから3センチ、その3センチの下の2センチ、これが紐通しの分になります。そして返し口が6、7センチ必要になります。この2箇所を開けて上からざーっと縫ってください。こちら側は何もいらないのでまっすぐ縫ってください。返し口から表に返します。こう返すと縫い目がほどけてしまうので、一番遠い辺を つまみます。ここですね。つまんで、こちらに出します。そして回しながら優しく表に返してください。四隅は目打ちで出しましょう。返し口を縫います。縫ったら表のバッグの中に中袋を入れます。最初にこちらの際のところを端ミシンをかけます。そして紐通しの部分、ここから2センチのところを1本、そしてここのピースワークの落ちているところを1本、合計3本ミシンで縫います。1周ずつ3周縫ってください。紐通しのスペースの中にリボンを通します。こういうものがあると便利です。こちらをグッとして、これで通していきます。ピースワークした残りが少しあります。こちらのお好きなところを2色選んで、そしてリボンの端につけて始末してください。完成です。最後に中袋で余った生地、これを中表にして返し口を残してポケット作ります。お好きなサイズで作ってください。私は外側につけましたが、内側のポケットでもいいかもしれません。皆さん楽しんで作ってね。